あ、すいません、防災減災の関係で、はい、去年の、まあ、広島土砂災害で、防災減災対策に対する県民の意識も高まっていると思うんですけれども、はいはい、このビジョンの中でどう位置づけていらっしゃって、はいはい、どのように取り組んでいくのかという、はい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 、防災減災についてはご指摘のように、昨年の土砂災害、それから東日本大震災等を踏まえて、重要な項目として、まあ、挙げて、おります。で、一つ大きな特徴はもちろん、インフラ整備の中でですね、こういった安全安心の項目っていうのは我々も優先順位を高く位置づけて取り組んできたところですけれども、去年のやはり大きな教訓としては、ハードウェアの整備というのはそのいっぺんにできるものではありませんし、またそのハードウェアが想定をしている、この状況を超えるやはり災害ということも起きると。でそういう中で、最終的にはですね、災害に直面したときに、一人一人がですね、その命を守る行動を取るということが、このいわゆる人的な被害の減少には大きく影響するということでありまして、それをベースに、この今みんなで減災県民総動員運動を始めておりますけれども、そういった分野ですね、それをしっかりと進めていこうというところがですね、まあ、今回大きな特徴になっているかというふうに思います。その他ございますか。CC なんですけれども、今回のこの人口ビジョンを発生した県民の希望が実現した場合のグラフも書かれていると思うんですけれども、はい、まあ、一刻もちょっとでも対策が遅れると、はい、少しずつこう効果としても上がっていくというのが出されているのかな、はい、と思うんですが、はい、そういったまあスピード感というか、はい、そういったところについてまあ危機感等もあると言われている結果なのかと思うんですが、知事のその点についてはお考えとしてはどうでしょうか。はい、その通りでありまして、これは早く変化が生まれれば生まれるほど、その後々ですね、その減少の幅を狭めることができるということだというふうに思います。まあ、それは単純に考えて、子どもが増えればそれだけお母さんも増えるわけなので、その出産のベースが拡大をしていくということになるので、まあ、そういう結果を生んでいくわけですけれども、これは本当に、この喫緊というかですね、もう本当にもう今取り組まなきゃいけない課題で、まあ、これについては我々も反省もあってですね、前回のビジョンを作った時には人口減っていうのは非常に大きな問題なので、それに対策をしなければいけないと。でそのために例えば子育てしやすい環境を整えると、そういう非常に間接的なところでですね、なんとか出生率を上げていこうということで、まあ、進めてきたわけですけども、まあ、実際にこう上がってるわけですね。で広島県は他県と比べても上がり幅が大きいという結果は生んでるんですが、それでもですね、まだその県民規模にはもちろん到達してませんし、今後の人口の動きというのを見るとですね、急激に釣り落としになっていくということで、まあ、今回はですね、まあ、一歩踏み込んで結婚っていうところまで、含めるようにしたわけですが、まあ、さらにもう一歩踏み込んだ直接的な出生率とか人口の大きさそのものということにはしませんでしたけれども、ただこれは本当にこの協力に進めていかなければいけないというふうに思います。まあ、そういう意味でぜひ、今防災の関係でもですね、非常にで皆様にご協力をいただいて意識啓発につながっている側面が大きいと思うんですけれども、こういった人口の問題、一人一人はですね、直接このなかなか関わらないことなんですけど、社会としては非常に大きな
課題でありますし、あの自分の世代というよりは次の次の次の世代とかに大きく影響を受けていくことですので、だけど今手を打たなければいけないということなので、ぜひそういう理解が進むようにですね、ご協力をいただけるとありがたいなというふうに思っているところです。その他ございますか。それでは最後の質問にしたいと思います。わかりますか。すいません、あのこの中でもやっぱあの広島の魅力の、はい、あのがすごく重要なのかなと思うんですが、はいはい、この中でもあの魅力で、はい、あのカープが今日、はい、なんですけれども、はい、まあ、あのちょっとぜひ知事からですね、はい、エールを一言いただきたいなと思いまして。わかりました。あのいやもう本当にね、カープ、それからサンフレッチェ、まあ、よく広京も含めてサンプロと言われますけども、それだけじゃなくて、そのあのバレーとかですね、ホッケーとかも含めてそうなんですけど、これはあの広島というこの都市、機能があって、成立しているこの大きな魅力だと思うんですよね。まあ、その代表の一つが、まあ、カープだと思うんですけども、あの本当に今年はですね、大きな期待の中でここまで来て、で今日もう最後の一戦でですね、最後までハラハラさせてくれるという、まあ、これもあの狙ってやってたらすごいなと思うんですけど、あのぜひ、今日はですね、もう何が何でも勝って、次のステップへですね進めるように頑張っていただきたいと、あらゆる力を振り絞って勝っていただきたいと思います。それでは以上をもちまして、知事会見を終了いたします。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。